桜の訪れで幕を開けた三歳牝馬の戦いもいよいよ最後の舞台を迎えます。スタートを切りました。12頭この大歓声がくせ者であります。落ち着いていけるかどうか。先頭に立つのは何か。10番タワーベリが先手を取ります。それから1番アイムユアーズ、外から1頭12番キャトルフィーユ、内を通ってミルシーナ。各馬第1コーナーに差し掛かります。その後ろ3馬身くらいあってチェリーメドゥーサ、ちょっと離れて9番ゲンティルドンナであります。8番ミッドサマーフェア、ハナズゴール。12頭第2コーナー右にカーブを取ります。そのうちドウセンベニザクラ、ラスベンチュラス、それから7番アロマティコ、この辺りちょっと離れているブリッジクライム。さあ先頭の方はまだ固まっています。これが先頭タワーベリであります。そしてそのうちに4番チェリーメドゥーサ、アイブユアーズがその後ろ、それからもう1頭キャトルフィーユ、ミルシーナ。下がって5番手、差が開いて9番ゲンティルドンナ、外を通りまして8番ミッドサマーフェア、そしてその後ろから6番ハナズゴール。ここで行ったアロマティコと佐藤ラスベンチュラス、そのうちからはドウセンベニザクラ、2番ブリッジクライム。徐々に差を詰めます。さあいよいよ第4コーナーから直線に入ってまいります。先頭行く黄色い帽子はミルシーナ、チャオアメリが差を詰めてきた。抜けた10番チャオアメリ、ミルシーナが2番手、ここでは負けられない。チャオアメリ、チェリーメドゥーサも差を詰めてきている。チャオアメリ先頭、チャオアメリが先頭だ。三歳牝馬三冠達成。しました。